オクラ。今日はちょっと暑かったんで涼しめのメニューにしたいと思います。じゃあオクラは板ずりします。じゃあ切っていきます。はい、切れました。えのきも使います。レンジで2分チンします。味付けします。醤油小さじ2、かつお節、今日はこれを冷ややっこにのせたいなと思ってるんで、とりあえずシンプルな味付けにしておきます。梅干しも入れたくなりますね。はい、できました。じゃあ後でお豆腐にのせます。完成。カブ、今日はカブのお味噌汁にします。はい、切れました。じゃあカブに火通します。お味噌溶きます。はい、お味噌汁完成。きゅうりと人参、野菜切っていきます。ちょっと早いんですけど、冷しゃぶにしたくって、レタスに一緒に野菜も巻いて食べたいと思います。はい、切れました。レタス庭で取ってきました。おかえり。何ですか？今日はレタスいっぱい。きゅうり、人参。はい、野菜準備できました。ここが気になりますそう、ここに入るから。豚ロースしゃぶしゃぶ用、今日は 40% 引きで買いました。しゃぶしゃぶしていきます。ちょっとお塩、お酒大さじ1ぐらい。じゃあしゃぶしゃぶしよう。あ、これでスープ作ったらよかった。豚汁風の。あー、いいな、嬉しいなよし、タレ作り忘れてたから作るわ。じゃあタレを2種類作るわ。まずはお味噌大さじ1ぐらい、コチュジャン小さじ1、お砂糖小さじ3分の2、ごま油小さじ1。お野菜もこれでディップしたら、レタスにしゃぶしゃぶとお野菜巻いて、これも塗って今日は食べようと思って、うん、まあ、もうちょっとコチュジャン入れてもいいけど、うん、これぐらいにするわ。バチグー。バチグー。もう一つはごまだれ、これにちょっと山椒入れよう。山椒ごまだれ。うん、
最後にちょっとピリッとくる感じ。やっぱりラー油ちょっと入れるわ。うん、いいでしょう。バッチグー、バッチグー。じゃあタレ完成。はい、じゃあここにお肉、あーら、たっぷりとありがとうございます。トマトも添えとこう。よし、OK かな。ちょっと取りにくい感じになったかもしれんけど。そうか、サニーで巻くんやったら、うん、一番下や。サニーだけ分けたらよかったかもな。まかんでもいいし。はい、じゃあ食べよう。完成。いただきます。カブ、美味しいな、カブ。うん、カブの漬物美味しいよね。ちょっとこれは薄めに作ってあるから、お好みで醤油かけて。うん、間違いなく美味しい。夏に食べたいな。うん。これまだ残ってるから、ご飯にかけてもいいな。ほい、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 ほい。なんこれ。ちょっと一旦お肉取ってレタス取りやすくしようね。ごまだれラー油、うん、めっちゃいいね。山椒がいい、いいわ。よかった、お肉に合う感じ。あ、おいしい。味噌は、うんうん、味噌も味噌で、まあ、もうちょっと砂糖かな。味噌感強いな。味噌マヨにしてもいいかもしれない。やっぱしゃぶしゃぶいいな。うん、おいしい、おいしい。余ってんのよ。ん？1個余ってた？うん、おいしい。そう、おいしい、そこ。男子が選ぶ好きな四文字熟語第1位は竜頭ダビオ。そう、でも竜も蛇もついてるから。え、急に何？ん？なんで四文字熟語？今思いついたがままに喋ってみた、うん、急やな。え、会話って、夫婦の会話ってこんなもんじゃないにしてもやったよ。じゃあ女子は、女子の好きな四文字熟語は何位言ったじゃん。7位。7位は彩色顕微。これです。そうかな。じゃあ、うん、1位わかる。血が好きなのは、うん、と書く肝。なにそれ。うさぎに角、うん、亀に毛。ありえないことみたいな。ああ、なるほどね。そうそうそう、違います。1位じゃない。うん、正解は一石二鳥。いや、好きやけどな。ん？正解とかじゃないやん、絶対。なんか調べた？こんだけ生きてたら、うん、見えてこん。じゃあ、50代女性1位は？50代女性1位、いちご1位。みんな好きよ、たぶん。いちご1位です。なんでそんな言い切れるの？うめえな。おいしい。よかったです。30代男性は1位でいいの？うん、だ、俺ぐらいの1位とかだよね。うん、危機一髪。好きかな。どこ調べそれ。え、ピントコン。うん、まあ、最初からやけどな。じゃあ30代の女性は一期一会。変わらんな。おしまい。もうなくなったやん、知ってる四字熟語。好きな歌とかやったらわかるよ。あ、やるんじゃん、好きな世代別の1位、うん、やらんけど。え、1位答えれるよ、年代言って。なんで答えたい。1位答えれるよっていうのを見せたいんやけど。60代の男性、1位でしょ。う
嵐で嵐絶対ちゃうよ。ごちそうさまでした。